は雨雲かと思ってたんですけど、近づいてみたらどうも火事なんじゃないかと。かなり空が黒くなってます。大丈夫かな。すごく現場に行ってみたいですが我慢します。はい、岡山県の総社市、総社宮に来ました。こんなロケーションですね。ちょっと歩いてこの街並みなんか似てるなと思ったんですが、山口県の防府市の防府天満宮、界隈にですね、街並みとかなんて言うんでしょう、私が受ける印象が非常によく似てます、この街は。